ショップモスト井上です。今回は BSS 水のプロ公式の内野手グラブレース交換、そして、グリス交換修理とアップしていきたいと思います。まずですね、1番のところは、グリスっていう形で、お客様、ご希望してきました。で、やはりですね、確認するとパカパカだったので、交換しております。そしてですね、こちらの内側のレース、そして、同程のレース交換させていただいております。そして、ウェブのところですね、レース細くなっていたので、しっかりめのですね、コルクのレース全体的にそうなんですけども交換しております。ただ場所によって、種類、同じコルクなんですけども、細さ、種類ちょっと変えております。そして親指芯、小指芯と、レースを変えさせていただきました。もちろんサービスにてっていう形となります。そしてですね、クリーニング、メンテナンスの方も行っておりまして、ちょっとですね、最初の方、置いた時に、へたり気味だったんですけども、しっかり立つようになって、まだまだ使えるグラブになってきましたので、こちらのグラブにて、怪我なく楽しく野球の方していただきたいと思います。もちろんですね、メンテナンスの方もバッチリしております。ではこちら以上です。ありがとうございました。